ありがとうございます。この列車は東園線風子町夜間号おとりについてです。この列車は4両電気で JR 東日本の自由コースター風子車両と JR 北海道のラッシングトレイン北海道の出口シリーズを連結して運行しております。風子車両は窓ガラスを外すことで風を感じることができる車両で、北海道のめぐみシリーズにはお客様に楽しんでいただける工夫をしております。車内はすべて禁煙で全席指定席です。洗面所、お手洗いは1号車、2号車、4号車です。途中停車いたします各駅や車内では特産品の販売や旅行機からのお出迎えなど人をそらしたおもてなしをいたします。またご乗車のお客様には後ほど車掌から風子車両を実際に乗車証明書をお配りいたします。沿線にはたくさんの魅力があります。2号車、3号車の風子車両の車内では車掌が運転の見どころをご案内してまいります。どうぞお楽しみください。途中止まってまいりますと停止到着時刻のご案内をいたします。ただいま旭川駅は停止時刻で発車しております。次の停車駅はキックです。7時45分に着きます。続きまして塩刈8時11分、岩沢8時25分、江口9時25分、標津10時ちょうど、長野10時58分、飯塚11時32分、終着のトイレ区には12時26分の到着です。この列車の車掌は西本です。終着のトイレ区まで乗務いたします。それらの皆様、ごゆっくりお過ごしください。また途中、江戸下などの野球動物非常に多く過ごする期間を投稿してまいりますので、本日急ブレーキを使用して列車が急停することもございます。車内で家族からの野生動物を発見いたしますと、やむを得ず急ブレーキを使用して列車が急停する場合もございます。ご利用客の際には十分にお気をつけください。山田走行中、風が強いため帽子や手回り品が飛ばされないよう十分にご注意ください。この列車の次の停車駅はピップ7時45分に着きます。